うか。尾身くんも体力ギリギリながらまだ残す。いや、気づいた。また旬の旬も倒れる。持っていったの尾身くん。さあラスト使いだ。うっ、フェードの位置はちらちらおじさん見えてはいるんですが、これでおじさん選手にヘイト集めている間に逆サイド何かアクションを起こしたいですね。そうですね。お参加でフレードおじさんの位置投げるタイミングに合わせて打ち込んではいきますが、でも非常にスペードも削られる。さあ2人とも耐える。フロントから勝負。4からのカバーも入る。スペードが落ちる。参加での位置プッシュしていくおじさん。さあこのフェードハイパーだ。横から取り切って残り1秒 2V1 の状態、体力有利ではあるかね。少しダメージを受けながら回復中。クリティカルトマトもグレネード。ダゴンがダウン。まずは南側の B のストーブを抑えるという判断です。2チームから視線がある。非常に苦しい。 PC スルーに対しても USG が倒していく。内側圧倒的有利。今回も圧倒的なドーナツ SG が見れるのか。2チーム4名 B4 ストームが全滅です。3対1、追い込んだ。クリティカルトマトを仕留め